僕もやっぱり年取ったなと思いますよ。最近だってワイン会とか行くと、今までは自分が一番若かったのに、経営者の会とかね、ワイン会はまだ僕が一番若いけど、経営者の会とか行くとやっぱり20代の経営者とかいるのよ。そうで稼いでますみたいな感じの子がいて、あすごいなって純粋にね、思うんですよ。はい、だから自分がなんか一番若くない会にね呼ばれることがねちょこちょこ出てきて、ちょっとショックを受けつつ、ただ自慢じゃないんだけど、肉体とかその肌の若さ綺麗さとかは多分僕が一番若いです。はい、やっぱ経営者でそういう人ってガンガン働いてね、すごいストレスながら戦ってるんで、やっぱり老化が進んじゃうので、そういう意味で言うと僕はね、なんか幸せだなというふうに思いますけれども。